まあ調べなきゃ分かんないことはやらないわ今は。じゃあ最後に川の取り合いでも行ってこうかな川取り合いして終わろうかな。レアな川散歩して終わろう。今なんか人が一番いる時間よね。ただでもシステム的に多分人がいっぱいいて狩りしてる人が多い方がレアな川は取れやすいはずなんだよな。多分サイポップの時に判定があるっぽい。その脇場がレアリティの高い動物を湧くスポットになるかどうかみたいな。リポップでレアな川出たりとかしてたけど、何言ってるか分かんないだろうけど何言ってるかが俺も分かってないけど、脇場にね、動物の脇場にこれから行くんだけど、道に迷って同じ迷い方してる牛の人と。さあ取り合うぞと。なんか微妙に俺オオカミから無視されてるけど大丈夫？いいんだけど。クマかイノシシ。おイノシシかんでもいい。ここにいればまたリポップするんだけど、この今これはねレアは2段階ぐらいレアなやつかな。イノシシがまたリポップするんだけど時間かかるから結局他回った方がいいっていうバランスに一応なっている。すっごいクマいるんだけど、どうして、めちゃくちゃクマいるじゃんここ。このレアリティの高いクマだけを狙うって。うわー生き物だった、近くの。
うん、これかな。あ、違った違うやつだ。このさ、武器選びも多分狩りというか、俺がやってるのはモブの取り合いなんだけど、モブの取り合いにも大事かなってなんだけど、ああ全部取ってないじゃん。結局さ、1個のモブを複数の人で取り合ったにした時に、あの倒すまでのダメージが大きい人の、大きい人にルート権があるんだよだから瞬間火力とかも必要だし、俺が思ったのは、あの飛び道具の方がクリック早いなと思って、最初に手つけられるからファーストアタック取れるから、そう、湧いた瞬間にクリックするみたいなさ、それ懐かしいなと思いながらこれやってたんだけど、あの対戦お願いします的な感じでさ、こう人に割り込むことはまあなかったけど、割り込まれた時とかはもう上等だなと思いながら、一回取られちゃったりとかしてもさ、諦めず、あのスキルの順番変えたりとかしてお、やった、ああ焦っちゃう焦っちゃう。これは3段階レアのクマですよ。誰かが多分買ってたのかもしれないけど、やったね。あ、スキル使っちゃう。カワハギ屋か、これ何、達人か。これはボーナスがつくだけか。まあ一応取っとくか、ポイント上がってる。ここは何、あ、この人、思い皮集めまくってるのかな。いただいちゃったのかな、俺、ここの脇。ああ。でも今、あれ、あそこのポイントが一番おいしいぞ。あそこにずっといる方がいいぐらいあるぞ。なんならあそこで取り合いしたいわ。でもね、ほんと5分ぐらい湧かないんだよね、レアが。レアが過ぎると。あの色だとね、リポップすごい遅いから、あそこにずっと突っ立ってるのも、効率悪いというか暇だから、リポップまでの間に、他のとこ行っちゃうのよ。どうしても。あ、これもう死んでるやつだった。なんだなんだ。ああ、確かに湧いたけれど。うん、クマに襲われてるじゃん。さっきの場所もう忘れちゃったんだけど。ここか。あいつなんだよ。なんかいるぞ。あれもらおう。これも配信中にやんのかって話だよな。ほんとここで、ほんとに5分ぐらい待ってんの。次の枠の。
なんかね、このクマと普通のクマの価値がどのぐらい違うかっていうのを説明するのはものすごく面倒なんだけどめちゃくちゃ価値が違うと思ってくれれば、同じレベルでも何プレイヤーのレベルが同じでもすごい質のいい装備が着れるのがレアな素材製のやつなのよ。だから価値が高いし高く売れるのね。それだけ少ないし、脇も少ないし、手に入れるのもめんどくさい。このぐらい出てこないもん。次他やった方が効率良さそうだもんな。確かに金銭効率よく他のね、脇の早いやつとかそういうのが一緒に近くにいると、それを脇つつじゃない借りつつ、本命のねレアリティの高い素材も集めつつってできて効率が良さそうだったりするけど、さっき俺が倒してから次枠まで全然だもんね。あれ、来た、これで他の人が来る前に買ってしまう。いやでもね、トップランクに近いと思うんだけどな。俺これ今使ってる、これなんだっけ、なんていうボルトキャスター、二丁拳銃っぽいあれよ、クロスボウよ、スプラのマニューバのスライド打ちみたいな感じで倍々にダメージが増えておく、ダメージを与えられるやつだから短期間でバババババつって、結構ルート券取れるんだよね、あれでね。最初に一発かましてんのはなんかダメージアップするやつ、でもそれ抜きでもう連打から入れればルート券取れるとか、いろいろ試してさ、剣士の人と競ったりとかしてたんだけど意外とこの武器いけるぞと思ってこれ使ってんだけど、おあ、イノシシじゃん。あ、でももう普通の脇になってる。何体か買ってるとそこのレアリティが変わるみたいなのよ。あの人やられちゃうじゃん。うまい、強い、痛い。パッと見わかんないんだけど、どれがレアリティなのか。めっちゃ追ってくるな。緑はねありふれてる。でもまあ移動しながら緑を買ってればたくさん手にギターの人入るから、レアリティの高い青とか赤のイノシシか緑のクマかな、緑青赤のクマかな。あ、いた。やっと今日のあれだわ、デイリー的なやつ終わったんだけど何にもしなかったってことか。いいんじゃないこれで振り向けば。でももうちょっとやらして、今日の美味しい狩り場はどこなんだい。めっちゃここいた狼気づかなかった。さっきんとこっぽいよね。なんかレアなスポット、レアな脇を一回取れると、俺やってないけど多分タイマー仕掛けて何分で湧くって分かってたら
その最低でもこの時間湧かないっていう時間を買った後にセットして、で他うろうろしてからそろそろって時にその狩り場に戻ってっていう風に多分できると思うんだよな。そこまで本格的にやってみてもいいんだけど。もうどこだか分かんないもん、もうマップ見てないから。あーやだ、来ない来ない。なんかうろ覚えでここら辺だったっけ。ここだな。あ、対戦お願いします。あ、違うんだ。一回湧いたのかな、湧いたのをこの人が取ったのかな。じゃあここでもう一回ピンク色のクマを狩れたら狩れるっていう狩れちゃうっていう、いいタイミングできたなこれは。今のがいいパターンだよな。あの張り込んでなかったのにもらえちゃうっていうだこの脇のタイミングを調べて、もうだからあれだよ、多分今いいタイミングで戻ってきてたから、あの別に今は見ないけど動画の時間でも見れば何分ぐらいで湧いてんだなっていうの分かるし。でその時間経ったらあそこに戻ってくるっていうのを繰り返しつつ、なんか通りすがりで借りれるちょっとしたぐらいのレアの、ここいいじゃんね、イノシシのあれだわ、もっと高いレアリティの、高いじゃないか、2番目か、緑、水色、ピンクの順でレアだから、あのイノシシのところ、水色のイノシシのところに張り付きつつ、時間になったらピンクのところに戻って、対戦お願いしますって、ルート券取り合ってって、やってるのが、ここ、今回はいいかもな。あの、しばらく買ってるとなくなっちゃうからさ、あの、リポップしたやつのレアが普通の、何、ノーマルに戻っちゃったりするからさ。ただ多分、買ってれば、ノーマルのやつが、次のリポップが多分レアだったりしてるんだろうと思うけど、ね、ヨシシの緑とかでもいいんだけど、最近クマ狩れるようになったからクマを狩りたいんだけど、あとはこういう俺はやんないけど木とかと一緒に多分並行して集めた方が痛いいいんだよな。お、え、ここいいじゃん、ここやってんだ、ここ最近湧き出したんじゃない？このピンク色。ここどこ？ああ、あの、ほぼあそこなんだ。ここなんだ。さっきはこの1の砦の左側だったけど、ほぼ2のとこにもあるんだ。
水色のクマか、なんだ、よし、何か、あ、よしか、木だ、木の怪物の緑色がいる。慌てて操作めちゃくちゃになっちゃった。やったー。これは多分誰かがマーク、ここら辺の人がマークしてたのをいないうちに枯れたんだぞ。これで一箇所取るじゃん、ここ。そしたらですよ、この場所を覚えておいて、もうほぼ4の砦の南か覚えておいて、1の右に走って戻ります。これ超最高として。だからさ、クマのリポップ感覚が多分一緒だから、だから1箇所買った後にもう1箇所買ったんだったら、その順番で湧くんだよ、自分が買った順番で。わかる？この俺の言ってること。だからその場で待つよりかは、他のところのリポップをタイマーにしてみたいなさ。ほら、いるじゃん。やった、3カ所回ろう。で、さっきの人が買ってたやつを横取りしよっか。横取りしてみようか。覚えてる、3の砦のとこだから、ここまで走って、さっきはなんかいろいろうろうろして3にたどり着いたら、ちょうど戦ってたから、急いで行けば脇直前ぐらいまでに3の砦の近くのピンクのクマの脇に行けるかもしれない。まあ行けなくても、まあそれはそれでよし。砦は見えてたっけ？見えてなかったよな。あと、ここなんだって思ったけど、砦が見えてたわけじゃないから、ちゃんと場所覚えときなよ。北の方ってことか。あ、多分そうだな。なんかこっちの方に、あー、ほら、いるん違うか。あ、これいたよ。死ぬかもしれない。あのさ、スキル使い切っちゃうと急に弱くなるとさ、クソ、やってくれたな。ちょっとスキル乗り上げる。さあ、そしたら4の砦の近くにいたから、全然うろ覚えなんだけど、ちゃんと覚えてないんだけど、なんかそこら辺うろうろしてればピンク色の
いるでしょみたいにしか思ってないんだけど、ちゃんとやればいいのにな。ちょっとうまくいくうちは続けようか。ああ遅かったか。しょうがない、だったらこっちだ。3のとこ行くぞ。うわー、それ厳しいね。いた、遅いね、ちょっと来るのは。取られてもおかしくないタイミングで、人がたまたまいないから大丈夫なだけで。いや、でもかなり効率いいですね、これは。これ2箇所の行ったり来たりの方がいいんじゃないか。3箇所回ろうとしてるから間に合ってないんじゃない。微妙に間に合ってないもんな。敵モブに叩かれた時用に加速は取っとく。ここダメだ。行き止まりだ。張り込んでる人いるな。ここか。お、いい感じで来たんじゃないの。ここじゃないな、これは。あ、ここか。ここだ。さっき俺がやったのこれ、多分ここだもん。ここに巻くんだわ。ドキドキがあるんだよな、これ。このいや、多分間に合ってると思うんだけどな。誰か倒した後じゃないと思うんだけどな。そんな早く湧かないと思うんだよな。俺が倒したやつが消えた。ドキッとしちゃう。これ、ああいう人が来ると、あ、対戦かって思うんだよ。意外とでもね、競ってでも取ってやろうって人いないんだよね。別に全然歓迎なんだけど。
開かないね。やっぱ村あんのか、それとも俺間違ってんの、立つ場所。あ、でも普通のクマになっちゃったのかな今。その下で普通のクマ飼ってる人いない？あ、それイノシシか。お、これ何、何だろう武器。速いじゃん、殲滅速度。お、対戦か？対戦の雰囲気なのかこれ。よし、どうなった？いやいやいや、飛んできてたけれども、横取りされなかったぞ。でもあんな感じでさ、横からさ取られちゃう時もあんだよ、ただ張り込みしててもさ。それもありだよ。どう、ここなんか誰か今すごい時間かかってたから、誰か買った後じゃないの、どうせ。あ、ほら、1分6秒の間、略奪から保護されていますって書いてある。これはね、誰かやったよ。っていう判断の仕方をするよ。1分って、なんかね、1分でも 2分、1分ちょっとぐらいは、誰からも狩られないのよ。ルート券取ると。まあ、それがルート券なんだけど。多分、今の、誰かが買った直後だよ。湧くの遅かったなぁ。やっぱ村があるんだな、多分。きっと。2、3分は差がある気がする。村、湧きの時間の。このクマか。このクマかっていうか、倒したのに買ってない人がいる。ありがとう。じゃあもらいます。いや、こんな綺麗に3箇所回れるの。初めてだけど。わかる？前半のあの、島でやってた時と全然テンション違うの。こういう、この程度の他人との関わり合いの方が楽しいんだけど。バッチリ対戦じゃなくて。あ、対戦か？いいぞ。これ俺が割り込んだ風に見えるだろうけど、いたもん俺ここにずっと。これはもう初っ端からこっちのスキル当ててた方がいいな。勝てなかったら帰ろう。
ここにさ、ここに湧くとさ、自分のこれに乗っちゃうんだよな。どうなった？えーい。これやられると悔しいんだよな、後から来た人にルート券取られると。でしかもそいつは去ってくんだぜ。やだぞこれ。やられたらイラッとするぞ。さあもう一箇所ちょっと見ていこう。もう十分今日は楽しいんだわこれ。ああ、それ欲しい、それ欲しい。あ、ダメだ、こんなのじゃルート券取れないわ。いや、惜しかったな。じゃあ帰るか。3箇所きついね。2箇所までだな。今みたいな借り方するんだったら。2箇所の行ったり来たりぐらいだな。意味ねえ打ち方しちゃった。じゃあこっから帰るんですけど、なんかさ、ファストトラベルも一応あるんだよね、このゲームさ。これで帰るみたいなさ。4000円取られるんだよ。今だと。重さで。4000円ぐらいだったら全然取られてもいいんだけど。なんかお金稼ぎに来てるのにお金払うのやっぱ、馬鹿らしいなって思っちゃうのが良くないんだよな、多分。降りて降りて。前に並べたやつ売れてないんだ。これ。これを。だからさ、値段を見ておくんだよ。これは5でしょ？革の5だよ。そっか、売れてなかったんだ。並べてたのも知らなかった、自分で。違う違う、のエンチャント3。これが俺が並べたやつじゃん。780、7キュッパ。自分で、じゃあちょっと自分でそれを超えよう。7パッパにしよう。これさ、売ってる人が誰だか分かんないからさ、この他の人から見たらこれとこれ同じ人に見えないんだよ。両方俺なんだけど。ただこの値段では売れないんじゃないかな。なんか高い気がする、自分で買うにしたって。この値段では買わない気がする。7000円台だなとは思うけど、暇な時とかはこうやって、そう、この買う体で自分が売ってるものを見て、この、これよりも低い値段がついたら、もうすぐ値段変えんの。こうやって見ながら、動画とか見ながらこうやってさ、更新かけてさ。この革程度でやることじゃないんだけど、なんかでかい製品とか、
需要はあるけど高く売り抜ける可能性のある製品とかをさ、売るときとかに、張り付いて、見て。いや、でも多分ね、相場高いよ、今、これ。需要と供給が合ってないんだよ、きっと。そんな使う人いないのに、高いんだよ、これ。売れ残ってたでしょ、俺が。今、並べてたやつね。知らなかった。それも知らないでさ。同じ革を今、取りに行っちゃったんだけどさ。多分6900とかで売れば、こうやって売れんだよな。むしろ自分で使えって話だよ、こんだけ。めんどくさいんだもん、加工していくのが。レアリティの高い革を、レアリティじゃないか、ティアか。ティアとレアリティあるけど、ティア？要はだから小動物からどんどんいい革になって、熊の革、今熊の革だけどさ。結局その熊の革の製品を作りたいですってなった時にさ、そのレベルの低いティアのやつも必要 になってんだよね。それのせいで商品の需要は生まれてんだけど、作る側からしたらめっちゃめんどくさいの。その、どっかで買うを入れないと、さすがに最初から、熊の革を製品にしたいって言ってんのに、まず、狐買ってきて、狼買ってきて、イノシシ買ってきて、で、クマ買ってきてっつって、それだけの同じ数の皮必要だったりするし、最初だけだよ、少なめでいいの。ほとんどその後倍ずつってことはないけど、なんか50枚、100枚、100枚、100枚みたいな感じで皮集めてこなきゃいけないからさ。だからめんどくさいから、低ティア、狼は、狐や狼は人から買ったりとかするんだよ。でもそのシステムのおかげで、その、レベルの低い動物しか飼れない人は、お金に換えるっていう手段が成り立ってて、みたいな。売れないね。これ別に。いいよ、そのうち売れるかもしれん。はい。まあ、こんなとこなんだよ、このゲーム。いや、そんなことないんだけど。対人とかすれば全然やることたくさんあるんだけど。まあ、こんな感じで、楽しんで。ね、ただ、1週間課金して、課金で何かあったかって言ったら、なんか、お金効率とか良くなるんでね、割引があったりとか、なんかいろんなサービス受けられたりとかで、お金の効率が良くなったりとか、製品の、レアリティが上げやすくなったりとかね、なんかフォーカスみたいな、さっき出てたけど、パワー形式のやつで、そのままか、フォーカス、集中か、作業効率を一定良くするっていうのが、課金した人だけに、なんか、与えられてるパワーだから、なんか、それで生産の効率が良くなったりとか、するんだけどさ。ん？いや、じゃあ、そこまでして。でもなんか、島もしかしたらこれ使えるのかもしんないな。そしたらまだもうちょっとやるかも。課金の切れ時が、やめときかなみたいな変な考えてたけど、またやるかもしれない。はい。あー、違う違う、今の締めをこの画角でやっとけよっていう話。あー、まあまあいいかな。キャラクターの動き見てたんだけど微妙だなぁ。喋った時にこうちょっと顔大きくしてんだけど、これ、もうちょっと絞ればいいのか、でもこれ以上絞っちゃったら、みたいなのを見るために配信してた。後で見返そう。あとは、なんかあれだね、ツイッチで収録しながら配信して、それを見やすいように編集したのを YouTube に上げるっていうのを、やるの楽だなと思って、この録画がね、自分のパソコンでやるんじゃなくてネット上で、あ、やんちゃちゃだ、やんちゃちゃグループダンジョン行こうよ、いいぜ。画角戻るぞ。だからもうそのグループダンジョンパッて行ってて、あー、ねーってなったら終わるけど。
そんなバンバン企画立ててやるつもりなんだけど、なんかもう2人とも飽きたらやめるよ。半分飽きてるけどね、俺もやんちょちゃんも多分やる前からお待って待って、やろうやろうやる前からちょっと半分うんってなってん、お互いなってんの知ってんだけど、あえて、あ、じゃあ第2部開始だわ。なんならちょっと一回配信切るか。配信これ切って、何分間になるかわかんないけど、やんちゃちょっと二人でちょっとやってみるを、やってみるか。の配信を別にやるか、じゃあ。よし。じゃあ、一旦でありがとうございました。はい。じゃあ、お疲れ様でした。